なーに、最後まで付き合ってやる。なんだよあれ。翼を持ったヘビ。いえ、竜。あんな巨体で飛べるの？恐ろしい。そしてあまりの醜悪さにヘドが出る。あんなモンスター見たことがないぞ。アルカナムによって引き寄せられ、37階層より生まれた黒き異形。名をつけるとしたら、そうだな、デルピュネといったところか。穴が見えるか、眷属ども。都合19もの階層を貫いた特大の奈落への入り口だ。冥府の門にして地下世界の象徴でもある。これを地上にまで開けてやろう。バベルは崩れ、神王は終わり、約束されし神話が始まる。そう、闇と混沌の時代だ。祝え、そして死ね。この俺が滅びを授けてやる。正義の輝きはもういらない。エレボス様、早くお逃げください。これ以上はもう我らでは守りきれ。おっと、うかうかしていると俺が死ぬか。神を狙っているのだから当然だが。さあ、これで最後だ。お前たち、アルフィアの元まで俺を守れ。その犠牲は無駄にはしない。約束しよう。どうか主役を退場させてくれるな。間違った。間抜けな喜劇には変えるなよ。ほう、期待していた以上にいいものを連れてきた。計画を聞いた時は眉唾者だった。私も見たことのない化け物。やはりダンジョンの道は限りないか。くそ、見境なしか。しかも桁違いの破壊力。穴を開けるどころか、このままでは階層そのものが崩れ落ちる。無視できる存在ではない。まだアルフィアもいるというのに。アイズ、待て、行くな。おニューの衣装にゃ。好きにしろ。これが私だ。暗黒の時代を覆す光に。私のものだ。お、来るのか。さあ、撃ち返せ。悲劇を始めましょう。なんだ、驚いたぞ。
モンスターを葬ってくれるとは、敵である俺を助けて。ふん。聞こえていないか？小娘の皮をかぶったバーサーカーがちょうどいい。あれほどの風の力、特攻だろうとデリピュネの足止めにはなるだろう。この隙に移動させてもらうとしよう。そう、行くのなら見晴らしのいい場所がいい。この地獄の景色を見渡せる特等席。あの子の怒りが爆発すると。このままでは合図がやられるぞ。どれだけ暴走したところで、あの化け物相手に一人では太刀打ちできまい。行って。ガレスの王子様、ナインヘル、ケンキを助けに行ってあげて。ここはアルフィアを私たちで何とかする。バカを言うな、アリーゼ・ノーベル。レベル3に過ぎないお前たちがレベル7の怪物をどうやって。大丈夫、ブレイバーの作戦ならしっかり覚えてるわ。どんなに倒されてもくじけず諦めず立ち上がってあげる。清く美しい私たちの正義は不滅よ、不滅。ふっふーん。だからお願い、信じてガレスの王子様。行くぞリベリア、どちらにせよお主は合図を放って戦えまい。すまない、アストリアファミリア。集え大地の息吹、我が名はアールブ・ヴェールブレス。防護魔法だ。効果が持続しているうちはお前たちを守る。頼む、死ぬな。任せたぞ小娘ども、帰ったら宴だ。ドワーフの日酒をしこたま飲ましてやる。やったわ、ナインヘルから選別をもらったし、ガレスのおじさまと飲む約束もした。完璧ね。完璧じゃねえよ、すっとことかい。ふっざけんなよ、アリーゼてめえ。こんなどうしようもねえ負け戦、安請け合いするんじゃねえ。絶対に死ぬじゃねえか、あたしら。諦めたらそこで何もかも終わりよ、ライラ。大丈夫、まだ私たちは死んでないわ。いけるいける、このアホンだら。本来ならばそこのパルームと並んで私も罵倒する側だが、今回ばかりは団長側につこう。あの女には借りがある。たとえ生首になり果てようと、あの喉を噛みちぎってやる。リベリア様の王能を取り払えるのなら勇んでこの身を捧げましょう。何より誰かがあれを撃たなくてはならない。茶番は終わったか？ええ、終わったわ。茶番ではなく決心が。そうか、ならば屍を晒せ。二度と雑音を生まないようその命を摘み取ってやる。残念ね、私たちやかましいことに関しては自信ありまくりなんだから。あなたが根を上げるくらいじゃんじゃか戦い抜いてあげるわ。これもまた一時の夢。せめて祈りを捧げましょう。戻るんだ。くそ、
声が届いていない。劇場に支配されている。あのデカブツはデカブツで、わしらの攻撃がろくに効いておらん。合図の風だけが巨体を傷つけ抑え込んでおる。おまけに再生能力、斧だろうが魔法だろうが傷を与えたそばからあのざまだ。波状攻撃でも仕掛けん限り魔石まで肉をそぎ落とせん。あの合図の斬撃、スキルまで全開にしている。あの子が暴走したことでモンスターを食い止めることができるとは、なんたる皮肉だ。だがいつまでも長く持たん。強力すぎるがゆえに、あの魔法とスキルは合図の体を蝕む。なんとか止めなくては。どうしたガレス。俺は、いや、奴らは。アガリス、アルベシンス。炎のエンチャント、それがお前の切り札か。ええ、そうよ。清く正しく美しい私にぴったりなホムラの鎧、スカーレットハーネルの名の言われ。どう、参った。ふっふん。というわけでみんな連携いくわ。作戦は蝶のように舞い、蜂のように刺す。了解。前衛さん、中衛後、後衛さん、エルガルムたちが抜けた代わりに支援を厚くしたか。しかしレベル3の身でレベル7のアルフィア相手によくやる。主刀の一つでも直撃すればそこで終わりだろうに。互いを補完する連携、圧倒的強者を打ち倒す冒険者たちの特権であり最大の武器か。ゴスペル、マリュ回復。任せて。ポーションもエリクサーもブレイバーから山ほど分けてもらったからな。死ななきゃすぐ治してやる。徹底的な魔法対策、パルームの入れ知恵か。呆れるほどに音の通りが悪い。あのハイエルフの防護魔法によってさらに堅固になった。そして間断ない攻撃と絶妙な距離感、常に迎撃を強いて体力を削ろうとする。私にとって嫌な間合い。奴らの狙いはやはり持久戦か。化け物め、元気たちの共闘から今までどれだけ攻め続けていると思っている。一つ上がっていない。先に我々が力尽きては元も子も。すでに始まっていましたか。どうやらしっかりと遅刻してしまったようですね。ですが、宴を楽しむことはまだまだできそうだ。いやー、よかったよかった。貴様は、あの時の、なぜここにいる。バベルから下ってきたのか。そんなことどうでもいいでしょう。私たちはここにいる。ならばあなたたちと存分に踊るまで、違いますか。ああ、ビト来たのか。ご無事で何より我が主ですが、どうか焼き払われないよう注意してください。あなたが送還されれば私のステータスも封じられてしまうので。そうなれば彼女たちとの宴も楽しめない。貴様、以前もこの18階層で会ったな。
あの時足を運んでいたのはこのための下見だったというわけか。その通りです。なんせ主神自らダンジョンに赴くというのですから、手間とはいえ間違いのないよう慎重を期すべきでしょう。けれどそんな手間のおかげであなたたちアストレアファミリアと奇妙な縁もできた。出会いの運命というやつですかね。おぞましい。吐き気がする。何が運命だ、クソめ。おい、かぐや、どうした？敵の援軍？ちくしょう、こんな時に。来るな、ライラ。リオンたちにも知らせるな。リオンたちの集中を切らせば即座にやられる。そしてこんな雑魚どもに人員を避ける余裕はない。私一人で切り捨てる。ばっ、お前この数を一人でなんて。代わりにお前は私の穴を埋めろ、頼んだぞ。はあ、ふざけんな。無理に決まってんだろ。たのんだぞ。なあ、くそ、地上に戻ったら一杯おごれよ。雑魚とはひどい言われようだ。私にもかけら程度はある矜持に傷がついてしまいます。黙れクズ、構ってやるのだからありがたく思え。本当ならば私はあの女をぶちのめしたくてたまらないのだ。だが貴様にも散々舐めた真似をされたからな。その勘に触る笑みを二度と拝まぬよう輪切りにしてやろう。本当に口が汚く、どう猛なご令嬢だ。ならばぜひあなた一人で我々と踊っていただきましょう。おニューの衣装にゃ。うちゃ、私のものだ。暗黒の時代を覆す光に。さあ、喜劇を始めましょう。お、来るのか。あまり期待はしない。これが私だ。華麗だ、そして力強い。あなたの舞踏についていけず、大の大人がまた一人力尽きてしまった。これでもう残っているのは私だけですが、さすがに息が上がっているようですね、お嬢さん。虫巣が走る、その口を閉じろ。力と速度が上昇しているな。特に赤い髪のお前、魔法の効果だけではあるまい。稀有なスキルを持っているか。よくぞ見抜いたわね。その通り、私のレアスキルルブルード・ベキアの効果は。アリーゼ、敵にスキルをバラしてはダメだ。本当にお前たちは特別やかましい。早く消し去るに限る。あら、やかましいのも捨てたものじゃないわ。だってこうしてあなたの注意を引きつけられるもの。おらシールドバッシュ。ドワーフでもないパルームのお前が何の真似だ。うるせえな、頼まれちまったんだから仕方ねえだろ。ちくしょう、分かっちゃいたが何も聞いちゃいねえ。が今の盾の手応えで確信したぜ。何？お前の無効化の魔法は障壁じゃねえ、
エンチャントだ。どういうこと、ライラ。片腕を突き出して呪文を唱える。それは全部フェイクってことだ。さも逐一障壁を展開しているように見せかけるためにな。アリーゼや剣気の魔法と同じ。こいつは不可視の。そして魔法を打ち消す鎧を常に身にまとってんだよ。そうか、法外の攻守切り替えのからくりは高速の魔法執行ではなく防御は常に発動していたから。それがどうした。気づいたところで何も変わるまい。ああ、何も変わらねえ。だがお前は魔法を警戒する限りその鎧を解除できない。永遠に消耗し続ける。魔法の無効化だなんてとんでもねえ代物だ。その涼しい顔に見合ってねえマインドが今もゴリゴリと削られてるんだろ。それではつまり。ああ、私たちがしつこく光栄と連携し続ければこいつをマインドダウンに追い込むのも不可能じゃねえってことだ。私たちが力尽きるのが先か、相手がバテるのが先か。うん、わかりやすくていいわ。そして正気の材料も増えた。雑音を嫌うがあまり沈黙の楽園に代償を支払い続ける。それがあなたの弱点か。正解だ。腹立たしいがその目を認めるしかあるまい。レベル2の、しかもパルームに二度も出し抜かれるとは。やはりただの腕力と技と駆け引きだけで物事を図るべきではないな。お前のような小虫に足元を救われかねん。レベル7に褒められるなんて光栄すぎてしょんべんもらしそうだぜ。で、いいのかよ、女王様。エンチャントを解除しなくて。雑音を嫌ったままだと、私たちにいいようにもてあそばれちまうかもしれないぜ。何か勘違いしていないか。私が真実煩わしいと思っている雑音とは、お前たちうぞうむぞうが奏でる不愉快な旋律ではない。私自身のこの呪われた福音の音色だ。何？お前の言う通り、私のシレンティウムエデンはエンチャント。身にまとっている間あらゆる外部の魔法を無効化する。同時にこれは内部の魔法にも作用する。意味がわかるか。つまり無効化とまでは言わないが、私の放つ魔法まで著しく威力を削ぐということだ。私の静寂は鎧などではない。煩わしき音を抑え込むための封印だ。待って、それじゃ今までのあの馬鹿げた砲撃でさえも力を封じ込められた末端、真の威力ではなかった。聞かせてやる。私が忌み嫌う真の雑音を。エンチャントを解いた。この風、まさか全部抑え込まれてた魔力だってのか。消え失せろ。みんな退避。遅い。ゴスペル、サタナス・ベーリオン。
産声を上げる前から私が犯した現在の証。ああ、やはりこの音色が一番忌々しい。今も昔も、すべてを奪うことしかできない。団長、アイラ、ネーゼ、リオン。強すぎる。やはり暴食も静寂も、あの落ちた英雄がいる限りオラリオに未来はない。通ずるぞ我が英雄日誌。ジョン閣の振動、今までのものと明らかに違う。討伐隊とモンスターが衝突しているのか、それとも敵の突破を許したのか。アイザ、イオン、舌は随分盛り上がってる。計画は順調みてえだな、エレコス。バレッタ様、この衝撃は。うろたえんじゃねえ。この衝撃が募れば募るほど私たちの勝ちが近づく。オラリオ崩壊のカウントダウンってな。だがちょうどいいぜ。てめえらと同じように冒険者どもも確かに動揺した。わずか、確かに四季が揺らいだ。絶好の潮だ。フィンに攻め込まれた盤面、ここでひっくり返して。おい、ジュラたちを呼べ。テイマーたちを、まさか。ああ、札を切る。取っておいたモンスターどもを放ち上がれ。物見の警報。まさか敵の援軍まだ来るのか。南東の方角からモンスターの群れが来る。大型級多数、今までと顔ぶれが違う。ち、迎撃する。相手は地上のモンスター、厄介なのは数だけだ。行くぞ。何ですか、この違和感は。この野郎。何？肩が押されている。今までのモンスターとは違う。何が起こっているのですか。暗黒の時代を覆す光に。モンスターの攻勢が強まった。抑えきれねえ。何だと。館の防衛に回ってる連中が餌食になってるよ。このままじゃ砦が落とされる。敵の後方にテイマーの一団を確認。一部のモンスターたちを操っているものと思われます。あの動き、テイムの腕はシャクティたちよりはるかに拙い。だが、あのモンスターたちの強さは何だ。部隊を回せ。砦にあの大軍を近づけるな。暗黒の時代を覆す光に。計画に狂いはありません。
ワイバーンまで。イグルス、竜の谷からモンスターを引っ張ってきたっていうのか。それにしたって個体の強さがおかしい。上級冒険者が束になっても突破されるなんて。どんどん倒れていく。手がつけられない。まさか教科書。ちげえよ、れっきとしたダンジョン由来のモンスター。ただしクノッソスで勝ったって言葉がつくが、まあてめえらには何もわからねえと思うけどよ。イケロスの連中を集めさせておいた甲斐があったってもんだぞ。仮想から真相の化け物まで揃ってやがる。さあ手当たり次第ぶち殺せ、モンスターども。暗黒の時代を覆す光に。あまり期待はしないでおく。被害は？都市に散らばっていた石膏部隊は全滅。砦の守備隊も瓦解間近。各部隊イビルスを包囲していた陣形を維持できません。陣形を変更。砦の防衛を最優先。町に被害が出てもいい。迎撃を魔法主体に切り替えろ。は、はい。モンスターの増援を機に戦況の流れが明確に変わった。数えきれない教科書の運用、いやありえない。僕たちが感知していない隠し玉がまだあったか、バレた。今のとはまさか。あっちも勝負はあったみてえだな、フィン。おったる。存外に粘ったな、クソガキ。おい、生きてるか、お前ら。生きてるけど。どうして生きてるの、私たち。リベリア様の魔法、あれがなかったら文字通り消し飛んでいた。まだ原型を保っているか、小娘ども。私の魔法の腕も衰えたか。いや、腕を上げたあのハイエルフを評価すべきか。だがお前たちを守っていた加護も弾けた。もう次はない。あちらも死ぬ。エルフとドワーフはともかく、あの小娘、神が召喚したモンスターとあそこまで拮抗するか。オラリオ崩壊の前奏、これもまた一興か。何も思わないのか。
何をだ。あれを見て何も思わないのか。人々を殺戮し、あらゆるものを壊す、あんなまがまがしきものを呼び出して、本当に何も感じないのか。限りなくうるさい。そうは思う。だがそれだけだ。神を殺す資格、平等の破壊、まさに邪悪の化身だ。あれが失望を殺す鍵となってくれるなら我慢もしよう。私からすれば、この身に救う空虚な失望の方が耐えられない。あなたの失望とは何だ。オラリオを守ってきたゼウスとヘラをそうまで反転させた失望とは一体。いいだろう。これだけ私を煩わせてなお未だ雑音をかき鳴らすことのできるお前たちには聞かせてやる。私たちの失望を。947。随分と打ち合ったが、ここまでか。それだけ武装に身を固めても届かなかったな、クソガキ。嘆かわしい。呆れ返る。お前が今代の最強とは。やはり俺たちの失望は止まらない。ならば卑怯。オラリオを滅ぼすのもやむなしだろうよ。やむなし。やむを得ない。何を。仕方がないとそう言った。迷宮の蓋を開け、あまたの命を奪い、人類を間引く。やりたくはないが、やるしかないとな。我々の失望とは無力。あまりにも単純で、この上なくありふれた虚無感だ。無力、虚無感。一体何に対しての。オラリオ、いや世界に対して。何より自分たちに対して。どういうことだよ。私たちにも分かるように説明しやがれ。我々の無力など語るまでもない。ベヒーモスを撃ち、リヴァイアさんを召した私たちは敗れた。黒竜に三大クエスト。神々をも認めさせる実力を有し、自負にあふれた強者どもがいともたやすくなぎ払われ、かつて味わったことのない蹂躙にあった。粉々にされ、八つ裂きにされ、焼却され、餌にされ、ボロクズと化した私の視界には血の海しか残っていなかった。そして生き残った者たちは、最強の英雄と称えられていた眷属たちは逃げ出した。私はあの時確信した。ああ、このやり方ではダメだったのだと。真の絶望に抗えない冒険者ども、世界の悲願には届くことのない英雄を語る無力の共柄、神にすがるこの時代では、あの黒き終末には決してかなわないと。世界は英雄を欲している。
世界が欲する英雄とはどのようにして生まれ、どのようにして成り立つ。真の英雄とは果たして本当に今の時代から誕生しうるのか。何？図らずとも黒竜に敗北した俺たちが実証してしまった。今のやり方ではならん。このやり方では拉致が明かねた。新時代の英雄ではあの化け物には勝てない。ならば今も語り継がれる俺たちの誇り、英雄の時代を取り戻すしかあるまい。貴様、まさか。そうだ、時代を逆行させる、かつての英雄神話を再現するために。怪物どもが地上を席巻し、恐怖と絶望に支配されていた古の時代、絶滅の危機に瀕していた人類は方向を上げた。喰らい尽くされてなるものかと、逆に喰らい返さんと。強大な絶望を前に己を落とし、限界を打ち破った。そう、あの時代が生んだのだ。武田家しくも勇ましい昔日の英雄を、最強の伝説を。古代の光景を蘇らせるために迷宮からモンスターを解き放ち、今の平和を破壊する。その通り。静かに腐りつつあるこの下界を混沌で満たし、英雄を生む礎を用意する。でなければ勝てん、人類は打ち勝てん。黒き週末に飲み込まれ、下界は完全なる滅亡を迎える。故に多くの犠牲を払い、黒竜に届く一を作り上げる。この世を救う最後の英雄。